とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、タワー、行きたいと思います。ここなんか、花が装飾されるようになったんだね。知らなかった。で、タワーだけども、持ち込みができなくなってます。20周、さすがにね、きつい。さすがに20周はきつい。なので、10周いきます。10周頑張りたいと思います。いくぞ。いやー、これさ、マジで時間かかるね。ほんと時間かかるぞ。今のはね、ちょっと考えながら行ったんで、40分ぐらいだったんだけども、長えな。持ち込みの時は20分ぐらいでクリアできてたんですけども、倍かかりますね。これはきついな。でも多分、次これを取る、次これを取るっていう風な、道しるべがあれば、30分ちょっと、35分ぐらいでクリアはできそうですね。まあ、マジでかかる、これは。これでいいの出なかったら泣くよ、ほんと。強固はまずいらないんだよな。うん。でも、スミスが出たんで、エンチャントスミスが出たんで、黄金さえ良ければ、あとは何でもいいのよ。うん。基本そうなのよ。黄金さえ良ければ当たり。うん。そういう感じで見ていきましょう。まず強固はいりません。あ、これもいらない。これもひどいな。ひでえな。まあ、ある程度の妥協は必要だけども、まあ、でも黄金はね、本当に選びたいところですよね。はい。残り9回長えな。長いな。いきます。2周目、やっぱりきついぞ。きついぞ。やっぱり40分かかる。もうちょっと立ち回りをうまくいけば、35分ぐらいかな。40分はさすがに長いよ。頼む、いいやつ来て。ゴーストキンドラーあるから、キンドラーの黄金が良ければ、使えるんだ。ダメ。いや、やばいな。やばいな。黄金1はやめてくれよ。ソウルフォーカス。でも、今回ソウル系がね、強化されたんで、使いどころはあるかもしんないよね。まあ、下はすっごい微妙。その分、黄金は期待できるかも。火炎フォーカス入ってるからね、下に。どう？だー！いやー、違う！違う！ 1 じゃ全然軽減しないのよ。3！ せめて3なんだ。あ、ちょっと待って、今か思った。説明文が英語だ。説明文英語。ああ、これはまたなんか変わるな。これだけ説明文が英語になってますね。3周目いきます。お、なんだ、ギュって言ったぞ。どうした？まあ、ウィザーはね、もう、だいたい完成形のやつを持ってるんで、大丈夫だけども、まあ一応欲しい。黄金、ソウルフォーカス1。せめて3よ。3。ソウル系がね、やっぱ強化されたんで、ソウルフォーカスも使ってみようかなとも思うんですよ。でも1じゃないんだ。1はいらないぞ。いやー、なんか1、2がつくね。よろしくないな。ほんとこの40分の労力にね、見合ってない気がする。頼むよ。次は、なにどうした？どうした？あー。下は素晴らしいね。下素晴らしいよ。クールダウン、ポーションバリア、雪玉。めちゃくちゃ素晴らしい。黄金どうせしょぼいんでしょ？ほら！お、黄金のしょぼさよ、ほんとに。これ、昔よりもさ、出なくなったんじゃない？黄金のいいやつがさ。なんか出なくなった気がするなぁ。こっちは？下は良くない。黄金は？影凸かぁ。こっちは？無謀さんかぁ。どうなんだろうなぁ。
いやー違うね、違うな。もうちょっと行きましょう。どうでしょうか。あー、やりはもういいな。どうせ黄金良くなさそうだし。でしょ？あ、クリティカル1、3よ、せめて。3だったら、変えようがあるけどね。ダメですね。リフレッシュ2。こっちは？どう？あ、重力か。いやー。いやー、違うんだ。弓もね、ちょっと厳選しやすくはなったけども、やっぱり黄金なんだよね、黄金。いいやつがついてくれよ、頼む。はい、どうでしょうか。ダメだ。本当に良くない。まあね、防護の3が出てきたくれたことでね、なんて言ってるかわからんけど、よしとしよう。ピグリンの誇りもさ、なんか、使えるようになったらいいんだけどね。今すっごい微妙でしょう。あ、いや、ダメージ上がった？え、上がったかな？ 144 万になってるね。え、昔こんなにダメージあったっけ？いや、わかんないですけどね。これだったら巻き上げで5発連発すれば、まあそこそこダメージはいくか。いや、でも使わないっしょ。はい、もう少し頑張ります。どうでしょうか。あー、下には、あ、いや、もう下は別どうでもいいのよ。下はどうでもいい。上なのよ、黄金。まあ下もね、良ければいいんだけど。どう？あー、冬かー。違う。やっぱりこれのね、オーバーチャージ、スーパーチャージ。で、あとは何がいいだろうな。オーバー、スーパー。で、無限の、マルチショットかなー。だいぶ強くなると思うんだけどね。で、俺思ったけど、エンチャントの毒の力、毒矢が増えるやつ。あれ、本数増えてないですか？前は8本だったような気がするけども、今12本になってるんだよね。13本か。毒の力がちょっと強化されたかもしれません。多分された。横は？ダメ！もうなんだこれ、もう本当にきつい。はい、では残り3回ですね。頑張ろう。ラスト3回。来たよ。ゴーストキンドラーが来たよ。黄金ほんと頼むよ。黄金に本当にね、何がいいだろうな。クールダウンかポーションバリア、あとタンブルビー、雪玉、デスバーターかな。あ、瞬足でもいい。があれば嬉しいね。あ、まあ、最悪、帯電でもいいかな。頼むよ。そんなに贅沢言ってないと思うよ。あ、防護3でもいい。いやあ、でも、まあ、3だからね。火炎フォーカスだけど。3だよ。この流れでいこう。いいよ。3、3。ゴーストキンドラーも頼む。火炎フォーカスある。雷フォーカスもある。でも、ソウルフォーカスがないんだよな。隠れてる？何？あー、瞬速1か。1。え、1は 20% ぐらいか。そうね。まあ、悪くはないか。これで下に、タンブルビーついてるから、クールダウンとポーションバリアで、まあ使えるか。そうね。でも1か。まあ1を取っときましょう。あと2回です。ダメだな。もちろん良くないし、こっちもね。ビーハイブもね、あー、クールダウン2か。2でもまあまあいけないことはないんだよね。
ビーハイブもこれタンブルビーだったらねいいんだけどね、タンブルビーじゃないんだよな。タンブルビーだったら俺使ってもいいかなと思うんですけどね、8なんですよねこれ。良くないかな。はい、ではラスト行こう。10周目、終わった。長いよ本当に。ガントレットね、はいはい。なんか締め具が攻撃速度が遅くなったらしいですね。なんか若干弱体化されたみたいで、締め具はねやっぱり最初の頃結構使ってたんで、それも結構ショックですね。まあ、とにかくいりません。こっちはダメだ。いやー良くないな本当にさ。この黄金がなんかさらに出にくくなったような気がするんですけどね。まあとりあえずもうちょっと頑張ってみます。はい、チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。